ましても、8月の集中豪雨によりまして、須坂地区で土砂流出が発生し、3世帯に避難勧告を発令いたしました。またその後も、度重なる台風の接近や上陸によりまして、土砂災害警戒区域に居住する約8000世帯に対して、千曲市で初めてとなる避難準備情報を発令し、警戒に当たりました。幸い、消防署、消防団、区、自治会、自主防災組織などの関係機関、団体、地域の皆様との連携やご協力によりまして、大きな災害もなく、被害を最小限に食い止めることができました。これからも消防団の皆様には、地域防災力の要として、災害や自然災害などに十分備えていただき、地域に根ざした消防防災活動に取り組んでいただきますようお願いをする次第であります。昨年も全国各地で大きな火災や自然災害が発生しました。我々はこのような災害から市民の生命、身体、財産を守り被害を軽減させる任務を担っております。その負託に応えるべく、消防施設や水利、機械器具の保守、点検に努め、それらを使いこなす技術に磨きをかけるとともに、救命、救急や避難所運営などの技能、知識の習得に日々取り組まれるようお願いを申し上げます。